見てやれなくてごめんな。生殺与奪の剣を他人に握らせるな。もういいんだ。俺たちのことは踏みつけにするようなものではなかったのだ。死ねば解放される。俺と禰豆子の絆は引き裂かない。ごめんなさい。ごめんなさい。全部僕が悪かったよ。痛い。だけどある日何も辛くなくなった。An example of the perfect candidate. All your girlfriends say that you don't wanna see me. You're the reason that I just can't concentrate. I've been trying to fix my pride, but that shit's broken. That shit's broken. 弱き人を助けることは強く生まれた者の責務です。責任を持って果たさなければならない使命なのです。決して忘れることなきように。俺は縁柱煉獄杏寿郎。行ってまいります。父上、俺はあんな人間になりたくない。俺たちは二人なら最強だ。何の価値もない男なのだ。どうか弟助け。涙が止まらなくなるから。その一言があれば私は救われた。人の思いこそが本来ならば一生眠っていたはずの虎や竜を君が起こした。彼らはずっと君を睨んでいるよ。絶対に逃がすまいと。死ぬならちゃんとやれる。天狗姫、お前はわしの誇りじゃ。お帰りなさい。